加工技術を調査していて、ロー付けって何？ロー付けの特徴やメリットは？加工先を選定するときのポイントは？といったことで困ったことはありませんか？この動画では、ロー付けの加工原理と特徴、改善事例、加工先選定のポイントについて解説していきます。早速ですが、まずはロー付けの加工原理、特徴についてです。ロー付けとは、金属材料の接合加工の一種で、素材同士の隙間に溶けたロー材を流し込ませ、高い接合強度と密着性を得るために行う加工です。ロー材が母材金属の融点より低い温度で加工でき、製品への影響も少ないため、精密な製品や大量生産も可能であり、自動車、航空、電気、機械など幅広く用いられています。ロー付けの特徴として、母材同士の隙間にロー材が入り込んでいくため、複雑形状の部品の接合が容易。溶接と違い、母材を溶かさないので、比較的高精度な接合が可能。適切なロー材の選定などにより、一種材料同士の接合が可能。ロー材と母材の融点が異なるため、再加熱により接合部を離すことができるといったことがあります。ここでロー付けと溶接の違いについて簡単に説明します。溶接は母材同士が接合して一体化しているのに対し、ロー付けは母材同士の間にロー材が毛細解現象によって浸透していき、間に挟まっているような状態になります。原理としては、ハンダ付けと同じ原理になります。次に、ロー付けで重要な役割を果たすフラックスについて説明します。接合したい金属の表面に酸化膜があると、うまくロー材がなじまず接合できません。そこで、金属表面の酸化膜除去の役割を果たすのがフラックスと呼ばれる化学物質です。フラックスにより、金属表面の酸化膜が除去されると、ロー材の濡れ性が向上します。この時、母材とロー材は馴染みやすくなり、うまく接合することができます。イメージとして、フラックスがない時は酸化膜の上にロー材がダマのようになってしまう。つまり、ロー材の濡れ性が悪く、ロー材が母材同士の隙間に入っていかないとします。そこでフラックスを使用すると、金属表面におけるロー材の濡れ性が良くなり、ロー材が母材同士の隙間に入っていく。結果として母材同士がうまく接合できるということになります。次に加熱の温度帯のイメージについて説明します。ロー付けにおいては様々な温度のバランスを考慮する必要があります。主な温度として母材が溶けてしまう温度、フラックスが活性な温度帯、ロー材が溶ける温度の3つがあります。ロー付けする際に重要な点として、まずは母材を溶かさないこと、また、ロー材が溶ける温度以上に加熱すること。これらのことはもちろんとして、フラックスが活性な温度帯の中でロー付けを行うことが挙げられます。これらのことから、母材に適したロー材やフラックスの選定というものがとても大事になってきます。次に、ロー付けの加工手順の例を示します。まず、前処理として、母材表面の洗浄・脱脂を行い、ロー材が馴染みやすい状態にします。次に、ワークの組み立て。ワークを固定ジグへセッティングするなどを行い、加熱の準備をします。次に加熱。バーナーなどで加熱し、ロー材を溶融させて母材同士を接合します。この時、母材のもともとついていた酸化膜の除去、加熱時の表面酸化を防ぐなどの目的で、フラックスを使用する場合があります。場合によっては、フラックスなしでもロー付けすることができます。次に冷却です。自工程作業のため、または加熱による材質変化の影響抑制などのために、水中への投下や放水により冷却をします。次に後処理です。ワークに付着しているフラックスは残留すると徐々に腐食を進行させてしまう可能性があるので、湯煎などで除去します。別途表面酸化膜の除去を行うこともあります。最後に検査です。
ロー付けで制作した継ぎ手などについて、接合部分などにて漏れがないかを検査します。目視による水没検査、リークテスターによる検査などがあります。次に改善事例についてお話しします。品質関連では例えば、配管関係で使用される部品で、ネジ止めでは気密性が不安、溶接だと導管が変形してしまうといった課題に対し、ロー付けにより母材変形を防ぎながら気密性を確保しました。また、従来溶接で加工していたが、表面の美観が損なわれていたといった課題に対し、加工方法をロー付けに変更し、接合部の美観を確保できたといった事例が挙げられます。効率化に関する事例としては、従来シールテープで配管部品同士を接合していたが、力やコツがいる作業であり、人員確保に苦労していたといった課題に対し、ロー付けによりぶどまり向上、品質のばらつきも低減といった事例が挙げられます。また、溶接後の組み立てで部品の熱変形により組み付けがうまくいかないことがあったといった課題に対して、ロー付けに変更することで部品の熱変形が抑えられ、組み立て作業の効率性が上がったといった事例が挙げられます。最後に、開発に関する事例としては、薄肉、多層構造、曲げ加工済みの配管など、複雑形状の部品を接合する技術を探していたといった課題に対し、ロー付けでは毛細管現象でロー材が微細な隙間でも入り込むことができるので、接合が可能になったといった事例が挙げられます。最後に、加工先選定のポイントについて見ていきましょう。まず、ロー付け方法について見ていきます。一言でロー付けといっても、加熱方法によって様々な方法があります。一つ目のロー付け方法として、トーチロー付けというものがあります。トーチロー付けはガスバーナーを用いて加熱するロー付けです。初期設備費用が比較的安価、少量多品種に向くというメリットがあります。作業者による手作業で実施されることも多く、作業者の熟練度に出来栄えが大きく依存します。設備による自動化も可能で、その場合は初期設定の条件だし、段取りが適切に行われていれば、安定的に高品質なロー付けが可能となります。二つ目のロー付け方法として、高周波ロー付けというものがあります。高周波ロー付けは、誘電加熱を用いて加熱するロー付けです。短時間での局所的な加熱が可能で、周辺部への熱影響が少ない。一度段取りを行うと大量生産がしやすいというメリットがあります。条件だし、段取りが適切に行われていれば、安定的に高品質なロー付けの大量生産が可能となります。ただし、電源、冷却装置、加熱コイルなどの専用設備が必要であり、トーチロー付けと比較すると高コストになることが多いです。コイル形状については、ワークごとに最適化することが望ましく、ワークごとに軸設計コストやコイル代が必要となります。最後に、路中ロー付けというものがあります。路中ロー付けでは、炉内に複数のワークをセットして、一度にまとめてロー付けが可能です。雰囲気制御も可能であり、高品質に大量生産したいときに適します。ただし、設備投資額は大きく、ジグなどの設計も必要です。炉の消音、冷却に時間がかかるので、リードタイムが長くなりがちとなります。その他も会社によって様々な炉付け方法があります。加工先選定のポイントの続きとなりますが、以下のような点に注意してみましょう。まず、どのような設備を保有し、どのような炉付け方法が可能か、どのようなロー付け方法が適切かについても相談に乗ってもらえる会社だと安心感が増すでしょう。また、どのような材料が対応可能か、
自社製品と似た事例、業界の実績があるか、検査設備はどのようなもので、どのような検査方法をするのかの相談に乗ってくれるか、検査基準が明確か、加工前の打ち合わせ、アドバイスなどがあるか、少数の熟練者のみでの生産体制となっていないか、技術の承継は若手になされているか、これらの点に注意してみましょう。また、その他の工程の加工可否という視点もあります。製品によっては、ロー付けだけでなく、切削加工や組み立てなどの他の工程を伴う場合もあります。購買コスト削減やリードタイム短縮の観点から、その他の加工も一気にできる会社を選ぶというのも一手です。そのような会社と取引すると、ロー付けを考慮した切削加工の提案などがある場合もあるかもしれません。例えば、この写真の製品では、ロー付けだけでなく、切削加工や組み立て工程も入っています。ロー付け工程自体の品質はもちろん、例えば熱影響により組み立てなど他の工程に悪影響を与えないかどうかなど、製品全体の視点で品質を確認することが重要となります。さて、この動画でのロー付けの説明は以上になります。あくまで基本的な事柄の解説となりますが、より詳しく知りたい方はネットや書籍なども合わせて調べていただければと思います。この動画では分かりやすい説明を優先しているため、細部において説明を省略していることがあります。実際の製品でのお困りごとは、松井製作所まで直接お問い合わせください。この動画を気に入った方はチャンネル登録をよろしくお願いします。今後も製造業に関する役立つ情報を発信していきたいと思いますので、引き続きよろしくお願いいたします。